J リーガーまあ、総括してどうですか13年間。いや楽しかったっすよ。さ楽しいやろな楽しかったっすけど後悔も多少あります。楽なカジュアルセットアップなんで、はい、ベルトループをつけてベルトするか、はい、サイドゴム、サイドにゴムが入れられて、はいはい、サイドゴムの方が楽かなとは思うんですけど、はい、ベルトはする。いや、ベルトするんやったらベルトループつけて、サイドゴムはサイドゴムでできるのでベルトで締めるみたいな。で、めっちゃ楽なのが好きな人はもう紐、紐とかもあるんですね。そう、紐で、これがサイドゴム、はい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 、横だけがゴムで、はい、ウエストをベルトで締めなくても、はいはい、このままでもいけないけど紐でこう結んでしまう。だいたい多いのはこのサイドゴムにベルトもできるようにベルトループつけて、はい、紐はもう個人差あるかな、紐つける人とつけない人と。今ちなみにちょっと立ってもらってもいいですか、はい、でこっち側ちょっと行ってみます。パンツ丈どんな感じですか。これよりあ、もうこれベストです。これベストね、はい、だからこれと同じ上げる感じでいきます、はい、でテーパードにして、はい、裾口は今ダブルやし、はい、ダブルがいい、はい、幅も同じぐらいで、はい、同じで、はい、あとは今スーツのポケットが多分、はい、そういうポケットなんですけど、はい、こういうねアウトパッチっていうことじゃない、はい、スーツのポケットってこう切れてたりするやん、外付けというよりかは。あ、はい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 、普通のシュート、どっちがいいんです。ちょっとカジュアルに見せに行ったらそういうタイプの方が。あ、僕こっちタイプで、こっちで、はい、結構スタジアムで感染した時は結構見てたよ、はいはい、で結構パーマ当たってたしで髪の毛も明るかったからめっちゃ見てたんやけど、金髪でしたから。もうちょっとでバルデラマの髪の毛大好きですもんバルデラマのチームが持ってる時ボールをのスライドの仕方がうまいなと思って。その割と考えてるかもしれないです。だからオフザボールが結構イメージにある。めっちゃ考えてますもん。相手のサイドバックとボランチとセンターバックが一番困る場所を探して立つんですよ、うん、怪我がめっちゃ多かったの。ああ、そうやね、怪我に泣かされてたよね、はい、うわ、ここでこのタイミングで怪我しなければっていうのがめっちゃあったんで。ああ。でもなんかいいように考えて、だからこそこの年までやったんかなって思ったりもします。ようやく体が動いてきてそこでまたなるっていうのはもう萎えるよな。去年それだったんです。それ3回繰り返して、ね、それは、肉離れ、肉離れです。あ、で結局半年間できないみたいな。その時は結構、しかも肉離れの受傷って、うんうん、再発すると倍の期間見られちゃうんですよ。あ、最初全治るまで、はい、3週って言われて、3週でよっしゃーって言ってまたブチってなったら次6週って言われて、で最後12週いやいやいや12週ってもうな、半年かかっちゃうって結局なるんで、ね、何回もやるともう分かるんですよ。あ、分かる。だからもう軽く、あ、違和感だなと思って、うん、でもあ、ちょっと待てよ、あ、もうこれいってるわみたいな。あ、分かんない。分かります、分かります。うわ、うわーってなります。動けるんですけどもう違うって分かるんで、うん、あ、これもういっちゃったな。その瞬間はもう全治とか頭に入ってくるのか。入ります、すぐ入ります。うわ、これじゃあ2、3週だなとか。ああ、でもまあこれ同じ場所だから、まあ、4週は見るだろうなとか。ああ、全部その瞬間に思って、うわ、めんどくせえと思います。リハビリめんどくせえそのしかもその契約期間中のそのどこのタイミングかにもよるもんね。調子よく試合でも活躍してたのにその怪我で出なくなって年俸が上がらないとか。あ、あるよね。全然ある。それあるよ。総合してみたら13年間楽しかったなっていう。そうですね。あと人と出会えたのがめっちゃでかいです。いろんな地域で、ああ、人とつながれて、バランスと俺ポジションが違いとか同じような見せれるんですよね。